どうもー、世直しでーす。はい、今日はね、ただの身の上話なんですけれども、まあ私事で大変恐縮なんですが、転職します。いやー、前職はね、本当に楽しく働かせて、もらえてた時期もあり、まあ、非常に技術力をね、磨くこともできたなーなんて、思ってるんですけれども、まあ、最後はね、めちゃくちゃ揉めましたね全く円満退社ではない。うん、まあ、なんて言うんだろうな、まあ非常に深刻な目にありましてね、まあ、転職しようってことになったんですけれども、まあそうだな、まあ、お課長本人なんで、非常にね、自分にとっては深刻な話なんですけれども、まあ動画のネタとしてね、喋る分にはね、まあまあ、そこそこね、まあ、聞いてもらえる楽しい話ができるんじゃないかなというふうに思ってまして、まあ、ちょうどいいネタになるななんて思ってるところなんですよ。まあ、ただね、ちょっと、これ喋ってしまうとね、会社の人間がこの動画、まあ、見た時にね、まあ、見バレしてしまう可能性があると思うので、でまあね、何ヶ月か経って、忘れられた頃に、まあ、動画にしようかななんて、思ってるわけです。それで、まあ、転職なんですけれどもね、まあ、転職活動の方はね、もう全然うまくいかなくてですね、非常に、期間も長くなってしまって苦労したんですけれども、まあ、最終的にね、もう、奇跡的にね、もう、ああ、これがやりたかったんだよっていうのね、求人が見つかりましてね、そこに応募して、採用してくれたわけで、まあ、非常にね、後ろ向きな気持ちで転職活動してたんですけれども、まあ、今はね、本当に、あ、次の仕事が楽しみだなっていう感じでいます。まあ、この転職活動についてもね、まあ、なんでうまくいかなかった、長いことうまくいかなかったのかっていうところもね、また原因ははっきりしてて、こちらの方もね、まあ、時間が経った後でね、動画にしようかななんて思ってるところです。はい、そしてですね、まあ、有給の方がね、いっぱい溜まってまして、今それを消化しているところでね、もうね、本当にね、小学生ばりの、長い夏休みになりましたっていうことでね、まあ、今、ゆっくりしてるところですね。まあ、今世の中ね、こんな状態で、まあ、旅行とかもね、全然行けないんですけれども、まあ別にもともとそんなね、旅行行きたいっていうタイプでもないので、まあね、おとなしく家でね、まあいろいろ研究を進めていこうかななんて、思ってるところです。で、まあ、動画に関してなんですけれども、まあ、今後もね、まあ、次の、就職先に、行った後もね、もう全然普通に今まで通り、続けて、いきますので、まあ、もし楽しみにしてくれてる人がいればね、その辺はご心配なくと、こういった感じです。というわけでね、まあ今日はね、もう全然その、なんか役立つ動画でも何でもないんですけど、まあただ単に、まあ、僕のね、身の上話なんですけれどもね、まあ、そんな感じで、はい、動画の方は、今後も相変わらずのペースで、やっていこうかななんて思ってる、います。というわけでね、はい、今回はこんな感じです。それじゃあまたね。